お疲れ様です。私はこのフィールドをします。これから私たちの会社の目標の説明をします。会社の目標は5つあります。お客様の満足ナンバーワン、品質ナンバーワン、スピードナンバーワン、給料ナンバーワン、社員数ナンバーワン。これから一個一個の説明をします。お客様の満足ナンバーワン。私はお客様に挨拶をする、笑顔しながら早くサービスを提供してお客様が満足をします。品質ナンバーワン。私は一番大切なのは部屋のトイレの掃除をします。スピードナンバーワン。私はできるまで短い時間で早く掃除をします。給料ナンバーワン。私たちの会社で一生懸命頑張ると給料も増えると思います。社員数ナンバーワン。社員のレベルと給料も増えると社員は仕事を辞めません。そうしたら人数も増える。はい、以上です。どうぞよろしくお願いします。